ミスター羽とは。エントリーナンバー13番、村山健一郎さん。今の感想をお願いします。まさか自分が選ばれると思ってなかったので、ちょっと戸惑ってますけども、選ばれたからには今年の青森ねぶた祭り、大いに盛り上げて、そして多くの、お客さんたちに、ねぶた祭りの素晴らしさ、楽しさを伝えていきたいと思います。ありがとうございました。続きまして、もう一名、はい、お願いします。はい、それでは発表いたします。お二人目のミスター羽とは、エントリーナンバー17番、成田陽太郎さん。陽太郎、おめでとうございます。感想お願いします。心臓飛び出そうです。ありがとうございました。今年ねぶた祭り頑張ります。よろしくお願いします。第4回ミスター羽とコンテストグランプリは、エントリーナンバー7番、よっしゃー、お願いします。ミスター羽とグランプリ獲得しました。今のお気持ちをお願いします。一言で言いますと非常に嬉しいです。それと同時に非常にこう名誉ある役職をいただきましたので、これから1年きちんとねぶた祭りに貢献できるように努力したいと思っております。よろしくお願いします。どんなところに気をつけて今日は臨みました？私はまだねぶた歴が浅い方なので、きちんと服装ですとか基本的な跳ね方をできるようにそこを注意してやっておりました。ミスター羽とコンテスト、今年のねぶた祭りに関わる6名の審査員に審査していただきます。審査員は、毎年女性の方が担当していましたが、今年は初めて男女混合の審査員となります。さあ、今年もミスター羽とグランプリ1名とミスター羽と2名が選出されます。そうです、3名のミスターが選ばれるということですね。とても楽しみです。それでは早速本日の出場者をご紹介いたします。それでは参りましょう。エントリーナンバー1番、市川武さん49歳です。どうぞ。Yeah!
プレゼンターは去年のミスターハネトグランプリ辻村大さんです。お願いします。マイクなしで、今年もいっぱい気持ちが集まりました、2015年度のミスターハネトグランプリ目指して頑張ってください。おめでとうございます。はい、ありがとうございます。続きがプレゼンね。はい。では、ミスターハネト、コンテスト開会を宣言します。よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。本日ミスターハネトグランプに選ばれた方には賞状とトロフィー、そして特注のたすき、賞金2万円が授与されます。また今年のねぶた祭の前夜祭、そして各メディアの出演が予定されています。さあ皆さん、グランプリ目指して決まってください。